き続き何よりも人命第一のもとに情報収集に努め、即応体制をしっかり確保し、緊張感を持って対応に当たっていただきたいと思います。菅総理は台風8号に対応するため関係閣僚会議を開催しました。局所的に大雨になる恐れがあるとして気象情報や避難情報などに注意し、早め早めに命を守る行動を取るよう呼びかけました。また秋口にかけて台風の襲来が予想されると指摘し、地域のハザードマップや避難先などを確認し、台風情報に留意するよう求めました。